지난 2월, 본의 아니게 어느 외신의 보도로 일본 분들의 마음을 아프게 했다는 것을 잘 인식하고 있습니다. 이와 관련해서 이미 일본 정치인들과 의회 지도부에 미안하다는 뜻을 밝힌 바 있습니다. 일본 언론에도 보도됐습니다. 오늘 일본의 미래인 대학생 여러분 앞에서 다시 한번 나의 발언으로 인해 일본 분들의 마음을 아프게 한 점에 대해서 ビアナルドランとする本能にそのご質問だ情報映画には頭を擦りつけがやられない不感関係いいなそれは当たり前だろう<ん> <laughs> 不規則な発言はやめてください講演が目的ですのでこれを会のほどお願いしますはいご覧いただいたように、うん、えムンヒさん国会議長は謝罪の意を表明しました、うん、こちらの言葉でした 去る2月、不本意にも私の発言の報道により日本の皆さんの心を傷つけたすで、うん、に日本の政治家には申し訳ないという意向を明らかにした日本の未来を担う大学生の皆さんの前でもう一度申し訳ないという気持ちを伝えたい、うん、という言葉でした。皆さん。 早稲、まあ、田の学生のやじがもう全てを物語っている、うん、何も謝ってないじゃないですかこれ、うん、誰に謝るのかって日本の国民に謝るんじゃなくて、うん、これはやっぱり上皇陛下に謝るべきな話な,、うん、話なんで、うんあのー、申し訳ありませんでしたって本当に言うなら別だけど、はい、私の言ったことを報道されて、うん、それが失礼だったから謝りますって話じゃないでしょう。これ、うん